こんにちは、ステレオカメラの相葉です。今回ご覧いただいてますレンズは、ライカの近年一番人気と言っていいですね、オールドレンズとなっております。こちらがズマリットの 50mm ですね。はい、ご覧の通りズマリットの 50mmF 値が 1.5 ですね。非常に明るいレンズとなっております。シリアルが1357536ですので、1956年のドイツ製ズマリットということになっておりますね。はい、で今回はですね、熊本の中村光学様においてオーバーホールを施していただいております個体となっておりますので、ぜひお早めにチェックしてみてください。マウントは、バルナックライカ用のこうスクリューマウントですね。はい、ですけどもこういった LM アダプターですねをご使用いただけましたら、ライカの M 型のボディですね、ライカ M3、M4 のようなフィルムカメラからライカ M9 とか M10 といった現行のデジタルカメラにもご使用いただけるマウントですね。それとソニーの α7 とかニコンの Z6 のようなミラーレス一眼にもご使用いただけるマウントとなっております。では外観から見ていきたいと思います。ご覧いただいてます通りですね、外観はこう目につくすれ当たりへこみなどもなく、だいぶ綺麗な状態と言っていいと思いますね。ローレットの摩耗とかメッキのすれ当たりへこみなどは見当たらない状態ですね。ご覧いただいている通りです。マウント部分も摩耗とかなくて綺麗ですね。はい、でレンズですけれども、この時代のですね、ズマリットとかのレンズは非常に柔らかい素材でできておりまして、こう布とかですね、硬いペーパーとかでグリグリ拭いちゃったりすると、ご覧のようにですね、結構拭きすれが残っちゃうんですね。はい、この個体もご覧の通りですね、結構拭いた跡がありますけれども、こちらはですね、前玉ですので、描写に直接影響はないんですけれども、一応ご留意いただけたらと思いますね。こう撮影して画質にもろに影響のあるものではありませんね。で後玉はもちろん綺麗ですね。はい、で中玉に曇り、カビ、バルサム切れ、チリホコリなどは全くないと言っていいですね。はい、まあ、気になる方はですね、この前玉のすれだけ気にしていただければと思いますね。あとはだいぶ綺麗です。絞りの動きも軽快で滑らかですね。羽の痛み、油の乗りなどは全く見えないです。この深淵に近い15枚バネが非常に綺麗に揃って動いてますね。ピントのヘリコイドもいっぱいまで滑らかに一定のトルクで動いております。もちろんグリスアップ済みですので、動きムラとかですね、グリス切れは全くないですね。無限ロックもしっかりと効いております。付属品がこちらのリアキャップと、フロントキャップがですね、今回お付けできなかったので、これ間に合わせですね。これを、まあ、前玉これ以上擦れないようにですね、お届けするときにはこちらをカバーとしてお付けいたします。それとこちらの整備表ですね、をお付けいたします。はい、あとはですね、先ほどもご覧いただいたこちらの LM アダプターですね、レイクオールというブランド名で販売されております宮本製作所という国内の会社で製造販売されている LM アダプターですね。非常に精度の高いものですけれども、こちらをですね、オプションからお選びいただけましたら、今回 10% 引きでですね、お付けできますので、ぜひですね、ご一緒にお求めいただけたらと思いますね。はい、ということで非常にですね、人気の高い、現在一番人気と言っていいライカのゴールドレンズズマリットの 50mm となっております。はい、ご覧の通りですね、やや前玉にすれあるものの描写には影響のない、非常にオーバーホール済みの両個体となっておりますので、ぜひお早めにチェックしてみてください。以上です。